赤井くんさ、今日も似てない。マノチです。よろしくお願いします。ペナント巨人編やっていきましょう。練習したぜ。今の中井くんさ、俺テイク3ぐらいだしね。相当取ったよ。難易度変わらずです。やっていきましょう。今日は西武戦ですね。頑張っていきます。今 6.5 ゲーム。なんとかなんないかな。なんか勢いさえついけばいけそうな数字なんだよね。なんとかしたいね。今日選手ちょっといろいろ連れてきましたよ。宇都宮選手今日行きます。で、与那原くんがリリーフ適正もまあちっちゃい文字だけどついてるんで、まあちょっと線の文字だけど俺の中で線中ポジション扱いで行きます。宇都宮選手頑張ってもらいましょう。やっと出番ですね、宇都宮選手は。いろいろ連れてきまして、吉川選手、脇谷選手、片岡選手連れてきました。片岡選手はねチャンス F なんですけど、まあ絶好調ということで消えるんで、代打枠にしようかなと。脇谷選手2番で、今日、鈴木選手出します。こんな感じかな。9番どうしようかな。リクエスト来てたし2番鈴木選手いきますか。で、9番に松本選手か脇谷選手置きたいな。松本選手かな。こっちかな。こうかな。松本選手から始まったとして、なんとか打ってもらって送って、でチャンス C でしょ。でなんとか返す感じかな、理想ね。こんな感じでいきます。他はいじることないかな。これでいきたいと思います。よし、頑張りましょう。ちょっと待ってよ、コメント何か。あ、そうだ、ですね、これ今実は撮ってるのが27日の、9時40分なんですよ。いつも、この動画アップされるのが、29日だよね。だから前日の28日に撮るんですけども、ちょっと29日がごめん、俺のスケジュールを言ったところでおしまいよね。ちょっと忙しくて今や撮ってます。27日に撮ってます。プレイボー、前々回プレイボール言ってなかったんですね。プレイボールはコメントがいくつかありました。待ってるんですね、みんなね。なんとか塁出て、ドンマイ、フル、いや、はまんないな、流し打ち。第4球をフルスイングでハマるじゃない。投げました。変化球。どんまい。結構企画中じゃ珍しくあれじゃないですか。スタートダッシュ悪い感じじゃないですかね。結構ね、まあ、坂本選手が打ってくれるっていうのもあって、スタートダッシュは結構いいことが多かったんだけどね。ナピチ。空振り三振。まずは先頭バッター三振に仕留めました。で、明日の分の動画も、ちょっと取りだめで撮ります。まあ、その動画で言う必要あるかどうかわかんないですけど、マイライフもちょっと取りだめで撮ります。すいませんね。頑張って、いやー、惜しいね。メヒア自分でベースを踏んでアウト。阿部いい当たりでしたが、ファーストゴロに終わっています。やっぱりこれでワンアウト、ランナーはありません。投げた、打ちました。打球はサードの、まずヒット、アウト。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは指名打者、流し打ち。第5球、今日はちょっと指示がはまらん日ですね。打ちました、泳いだバッティング。サードの頭上フラフラっと上がっている。この企画通してスリーアウト。ジャイアンツ結局あまりこういう展開で我慢をしてないから、2回の裏、これからライオンズの怖さはあるよ。この回のトップバッター
ーはメヒア。投げた、打ちました、ピッチャー返し。一つでも多く相手より点取って勝つみたいな。ああ惜しいです。ここはヒットになりました。どまいです。内角ビシッと、だーやられた。ヒット、やっぱ内角危なかったか。中村、頑張りましょう。ピッチングを見せました。ジャイアンツ先制のピンチを迎えます。打った、宇宙からへのフライですが取りました。オッケー、ボールは中継。これでワンアウト、ランナーは一塁二塁変わりません。さあ5球目、打った、いい当たりだ。ボールはライダー、危なっかしいよ。危なっかしいよ。すごくランナーは一塁二塁変わりません。次が4球目、打った、ピッチャー返し、抜けた。あ、大丈夫、帰れない帰れない。センターバックホーム、鬼崎ナイスバッティングです。ジャイアンツなおもピンチが続きます。すごいね今の返球。内角、第5球投げました。よし、読み切ったぞ今のは。ナピッチ打つに2アウト。3回の表、これからジャイアンツの攻撃に入ります。先頭バッターは松本、打ちました、ファーストショート。まずヒットを打とう、誰でもいいや。とりあえずヒットを打つことから。これでワンアウト、ランナーはありません。投げました、変化球。すごいね、すごく。バッターは9番ガディエン。フルスイングとか不満じゃない。第4球を投げました。よし、ナバッチ、クリーンヒット。ボールが点々と転がっている。ボールはセカンドへ。ふと思ったんだけど、俺確認したことあったっけ、坂本選手ってチャンスどんぐらいなの。ランナー1人、 C ぐらい。D、 良くも悪くもなく、フルスイング投げました、打ちました。走って、面白いよ、走って走れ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 、惜しい。二塁まで、ランとりあえずヒット出ましたね。ここからです。先頭バッターは金子、第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。打った、ショート左、一塁送球。ね、どうだった、実際石橋貴明抜けた。中井君さ、あ、今の似てたんじゃない。投げました、打ちました、三遊間。結構練習したんだよね、一塁へ送る。まあ、この前の中井くんのオーダーもオーダーも練習はしたけども、今回のね、タカさんの方がなんかこうやっててしっくりくるきたかな。最近モノマネひどいって言われてるから。ただ俺別にモノマネする人じゃないから。モノマネする人じゃないからね。第3球、痛烈な当たり、や、惜しい。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは3番村田さん、フルスイングいきましょうか。スイングアウトの三振に倒れて、フルスイングはまるね。投げた、逆らわずに右、メヒア交代。うまい、ヒットになります。村田、なんだろう、いいバッティングを見せました。さあワンアウトから先制のランナーが出ました。チームを見てもここまでフルスイングがはまることってなかったんだけど、バッターは4番阿部。チームで変わるのかな。やたらとフルスイング引っ張りがね、はまる気がするんだよね巨人って。第4球を投げた、打った、セカンドの左、浅村。そんな気しないから。セカンドフォースアウト、アウト、ダブルプレー、スリーアウトチェンジ。4回の裏、これからライオンズの攻撃に入ります。この回の今日はあれですな、投手戦ですな。打ちました、三遊間へのゴロ、アウト。素晴らしい。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは5番中村、今日2度目のバッターボックス。投げた、アウトコース低め見送ってフォアボール、ストレートのフォアボール。森くんのな、左投手 B っていうのがな。第5球、投げました、低めいっぱい、ナッチ。バッター不屈の男、クリア。内角、第1打席はセンターフライに倒れています。これは外れてフォアボール。先ほどヒットを放っている鬼崎、つかべ。さあ試合の行方を左右する場面、行ってこい、勝負に出ます。投げました、低めいっぱい。まあこの企画通して一発勝負を守備維持限定って縛り設けてるけど、2アウト1塁2塁のピンチ、逆に使いやすさはある。まあ今思ったのは、後の攻撃に取っとこうとか一切考えないから、やべえと思ったら使うぐらいでね。一回余したこともあるしね。あとなんか、なんだっけな、長野選手三振多いねみたいなコメントがありましたね。投げました、外、確かに多いゲーム通して、この企画通して多いなと思います。第6球はナバッチ、あー惜しい。取ってアウト、スリーアウトチェンジ。
ジャイアンツ三者凡退に倒れ、ライオンズこの回の攻撃は昨日が大量得点取ったんだっけ。今日の第1打席はスイングアウト、これ怖いぞ。投げました、打ちました、これはいい当たり、入れば先制だ、さらに伸びていく、レフト先頭、痛いなこれは痛いな。今全然1点取れる感じしないんで、してないんだよね。ナイバッチだね。ここからしっかりとね抑えましょう。次は5球目、投げました、よし、松本落下点に入った。いや、まあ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 、まあ、1点で済んでよかったよ。ランナーはありません。バッターは2番秋山、今日は三振と、これね、ツーランとかスリーラン、低めのボール引っ掛けた、阿部さん、まあ満塁もそうだけどさ、落下点でだときつすぎるよね。これで2アウト、ランナーありません。バッターは3番浅村、投げた、打ちました、フラフラと、ここからなんかあれじゃない、試合動く、動いたべ、掴んで、これで3アウトになります。前半が終わりました。ゲームはこれから後半6回になります。キャッチャーや釣らせたら上手ですよ、マノチ。三振に倒れています。次は5球目、スロー全然打てる気がしなかった。第5球、どうする、投げた、内角高め、どうする、何か動くか、第4球をどこでどう動くべ、投げた、打った、浅村取った、アウト、スリーアウトチェンジ。ジャイアンツ3勝、とりあえずまだ我慢だな。6回の裏、これからライオンズの攻撃に入ります。先頭バッターはこれは大丈夫そう、投げた、打った、引っ張った、あ、ダメか、クリーンヒット、メヒア、ナイスバッティングです。バッターは5番中村、今日3打席目、投げました、よし、セカンド右横のフライになりました、セカンド落下点。宇都宮選手はね、これでバンダー使いやすいです、まあ、使いやすいって言っても、まあ俺は指示出してるだけなんだけど、なんかすごくやりやすさみたいな。気をつけろ、スモールベースボールガンガン来るぞ。宇宙間へ持っていきましたが、俺企画通してやったけど、ボールは中継、できた試しほとんどないから最終回間際になんかちょこっとやったぐらいだからね。第6球を一塁ランナー自動的にスタート、ピッチ、スモールベースボールは難しいんだ。ゲームはこれから終盤に入ります。この回のトップバッターは鈴木、今日は三振と、セーフティーバント、ライトライナー、なんかそんぐらいのことやってもいいんじゃないか。第9、あっとセーフティーバントだ、サード掴んだ、アウト、くそ、これでワンアウト。まあな、なかなかな、村田成功はしにくいよね。ナイバッチ、ナイバッチ、いやスモールベースボールだ、うちも素晴らしい、スライダーを完璧に捉えました、やっと来た。今チームメイトが迎えます。バッターは4番、やっと来たぞ、やっと来たぞ、セカンドへの偵察だ。こうなればもううち勢い乗れるんじゃねえかな。打ちました、1、2塁歓迎、乗ると俺は信じてるよ。アウト、これで2アウト、ランナーありません。バッターは5番、センター返し、さあここで監督は勝負に出ました。第3球を投げました、打った、宇都宮選手どんぐらいあったかな、スタミナ取って、これで3アウト、変えにくいんだよね。7回の表がバッターは代打渡辺、超抑えられるんですよね、このイニングラストかな、ラストっぽいね。第4球を投げました、インコース、うわー、ナイバッチかっこいいな、代打で出てきて、それはさあ何やってくる、もう向こうとりあえず一発勝負ないから、こっちがあるから。先ほどホームランの隅谷、ジャイアンツ一度負け越しのピンチを迎えています。さあこの対決に集中します。うわ疲れてんな。第6球を投げました、アウトコース低め、すごいな、もう一丁し、あー使いにくい、あー内角、鈍いゴロ、100点、アウト、これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。
さあここで勝負に出ました。レッツゴー。第4球を投げた。変化球、空振り三振。お疲れ様でした。7回1失点。宇都宮選手顔似てるね。宇都宮ノーアウト二塁のピ、戸上降板。8回の表、これからジャイアンツの攻撃に入ります。先頭バッターは指名打者ギャレット。今日はサードフライと三振。いやいや、まあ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 、まあ、いいんですよ。すごい飛んだね。俺はもうちょっとこうね、つなぐ野球をしたいよ。ストレートを完璧に捉えました。したいものはある。もうそれはもう西武編からそうだったでしょ。したいものはある。バッターは7番松本。できるできない別個だ。別個って北海道弁。投げた、打った、セカンド左抜き。別だからって言わない。別個って言わないかな。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは8番小林。ここまで2打席連続。ライバッチ、ボールはライナーで左中間へヒット。小林、いいバッティングを見せました。初安打。左対左の勝負になります。送ります。ツーアウト二塁にして坂本選手集中使って点取ってもらいます。ここは送りバント。ピッチャー神業だね。あっと送球それた、アウト。さあ得点圏にランナーを進めました。さあこの対決に集中します。投げた直球。うーわー、集中使ったのになくなるんでしょきっと。集中マウンド上ピッチャー高梨。どんくんか、左強い選手っていないかな。いないね。鈴木選手できますか。今思ったけどクルーズ選手ってミート力いいなんだね。こんなもんなんだね。野手データいいね。左 C あるしね。チャンス C、 指示さえはめれば打てるわけじゃん多分ね。よし決めた。ともみくんでしょ。第5球投げました。ちくしょ。1、2塁間への当たり。走って、惜しい。取ってアウト。スリーアウトチェンジ。8回の表が終わって、ライオンズこの回よし、ピッチャー交代。先頭バッターは3番浅村。ジャイアンツピッチャー交代です。頑張ってください。第5球投げました。あ、そう、集中の確認がしたいな。なくなってるよね。なくなってるね。これが4度目のバッターボックス。第5球投げました。ナッチ押しオッケー。ショートから一塁。嫌な予感します。9回沢村選手しました。なんかさ、今までなかったじゃん。こんな僅差で沢村選手出ることって。なんかなんやかんやで4点差ある時とかが多かったと思うんだよね。沢村選手出る時ってあんまり僅差の試合をしてきてないから、どうなるのかな。ちょっと怖さはあるよね。あるよね。投げました。流し打ち。惜しいね。一塁送る。ここは守備。ちょっといろいろ選手を出したかったな。出したかったですね。流し。第4球を投げた。空振り三振。センター返し素直に行けばよかったか。ジャイアンツこの回クリ。9回の裏1点。まあ一発勝負はあるから。守備なんか動かす必要あるかい。クルーズ選手出しますか。セカンドこんな感じかな。うん、これでいこうかな。これでいきます。一発勝負はあるから、まあ、すごい成績残してくれてるんだよね。締めるのは沢村。最終回1点リードの場面でマウンドに上がります。第5球投げた。150キロ
さあ守護神空振り三振、まずは先頭バッターを三振に切って取りました。投げた、打った、流し打ち、クリーンヒット。ちょっと待ってちょっと待ってよ、向こうが一発勝負溜まってんのさ、ここで来るのか次で来るのかなんだよね。もうそこに合わせる、かぶせるしかないじゃん、一発勝負の使いどころは。誰次、ピンチヒッターの坂田。使うか、次住谷選手でしょ、住谷選手に代打はあるっちゃあるか、今日打ってるとかそういうことあんまないと思うんでね。コムがここで使うかどうかなんだよな。使うか、俺が西武の監督、西武編をやってる時だったらここで一発勝負使ってんだよね、向こうの立場だったら。使う、よっしゃかぶったぞ。あとは沢村選手任せですよ。さあここで監督は勝負に出ました。行ってこい、頼む守護神、頼む、よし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 、オッケー、今日4度目のバッターボックス、いやーやりました守護神だね、守護神だね。今日はあれだな、守備楽しかったな、まあ攻撃はホームラン2本って感じで、まああんまりこう好きな感じじゃないんだけども、よかったですね。さて今日のヒーローは勝利投手の宇都宮。いやー、ドキドキしたよ本当、栗山選手に打たれた後。ご覧いただきました一戦は2対1ジャイアンツ僅差で勝利しています。よかったです、よかったです。一発勝負もね、3つうまいことですからね、3回ね。実況担当は堂前秀雄です。 S、 そりゃ今日は S でいいんじゃないかな。9回の判断はね、俺なかなかのもんだと思いますよ。コメント、読んでいきたいと思います。まのちさん、中井くんのプロ野球魂見ましたか。さっきもねちらっと話したんですけど、12月27の今ちょうど10時になる時なんですけど、今撮ってるんでこれからですね、見れたら見ようと思います。優しい外人はロマックやコーディエみたいになっちゃいます。コーディエ選手も優しい外国人選手だったんだ。クリスマスのディズニーランドはものすごい混みだったらしいです。おそらく非リア充が行ったらメンタル崩壊するレベルです。そこまでして行きたいものなのかね、そんな混んでると分かってるところにわざわざ足を運ぶのかな、カップルで。もうちょっとこうなんか落ち着く場所、まあ、好みか、俺はあんま好まないってだけか、否定する何者でもないな。イグニッションが久々に聞きたいです。懐かしいですね、プロスピの森くんか、森くんの企画の時だよね、ホームランバット振るときにイグニッションっていうみたいな感じだよね。すごく懐かしいですね。ちょっと待てよ、昔の動画と今の動画で変わった点ありますか。マノッチさんの動画は昔から見ていてすごく面白いです。ありがとうございます。まず選手を呼び捨てにしなくなりましたね。あとなんだ、昔に比べてテンションのスイッチが入るようになった、その撮影、録画ボタンをバチッと押したらかな。あとは再生回数を狙いに行かなくなったかな。やっぱりその初期の頃って再生回数も何もないし、まあ、動画アップするからには見られたいっていうのもやっぱりあって、でそっちを狙いに行くような形のものとかもやっぱ作ったりはしたけども、面白い、俺が楽しむってことを大前提に考えたらそっちのタイプではなかったってことかな。
だからやりたいことをやってる感じかなですね。たまにもし大谷翔平くんがセリーグにいたらを想像するのですが、まあ、のちさんはどんな姿を想像しますか。二刀流スタイルはパリーグだから成立したのかなとぼんやり考えています。多分セリーグにいたら打てるピッチャーで起用されそうな気がします。うん、俺もそう思うかな、思いますね。あとその DH っていう枠があること、まあ最初の頃はねライトとかでも出てたけど、上手に進んだよね、その二刀流のスタイルって。進んだって言い方でいいのかな、進行してるよね。コルドウェル人気が高いもの、4番コルドウェル行きましょう今日戻すと思います。また今ちょっとね、2軍にいて、あと何日ぐらいだ、7日とか6日とかでまた復帰できると思うんですけど、外国人選手も取らないんですか。もう多分取らないと思います。これ以上取っちゃうと巨人色がなくなっちゃうんだよね。巨人の選手で遊んでいきたい、ゲームをしていきたいっていうのがあるんで。モームスで誰が好きだったのですが、ですか、カゴちゃんですね。カゴちゃんですね、本当に好きでした。結婚すると思ってたカゴちゃんがピンクが好きって言ったらね、俺もピンクが好きになった、そんぐらい好きでした。キャッチャー阿部待ってました、前々回ですね。坂本選手すごいですね、動画では本当に打ってると思います。ただ、長野選手三振多いように感じます。そうですね、ただ今日はあれだね、もう全体的にはまらんかった、ただ守備がはまってくれた本当に。期待した時に打てないコルドウェル、スコって好きでしょ。コルドウェル本当に人気だね。監督操作の評価が D とか E ばかりですが、コツありますか。コツわからないな、なんだろう。まあたまに成功して S とか A とかが取れるぐらいで、まあ、そうだね、多分平均すれば D とか E はやっぱ多くなるんじゃないのかなとは思います。まのちさん人気急上昇中です。そうなの。まのちさんプレゼント企画やってください。やりません、俺が俺にプレゼントが欲しいからです。すごいよね、たまにいるよねプレゼント企画やる人、すごいと思わない冷静に考えてすごいと思わない、一般人だぜ、すごくないやろうと思わないもんね、思えない、何をどういう風にしたらお金に余裕があるんだろうな。京都の宇治市というところに住んでるんですが、宇治市でいいんだよね、オリックスの平野投手が通っていた中学校に通ってるのを1年生の時に気づきました。ちなみに今3年生です、受験勉強は大変です、頑張ってください。まのちさん風邪の話が出てたので言いますが、バカは風邪ひかないって言いますよ。それで思ったのですが、バカと天才は紙一重って言葉があるってことは、天才も風邪ひかないってことですよね。多分ね、バカは風邪ひかないってね、バカは風邪ひいても気づかないって意味なんじゃないかなと俺は思ってる。
前々回、オリファンの場合にんまり、やっぱあれだよね、応援してる球団が、まあ、ゲームといえどね、勝つと嬉しいもんだよね。案の定吉川出してなくて草なんだ、読んでたのか、俺今日出してないぞせっかく連れてきたんだけどね。今日は京セラ男の仮名が不発だったから負けたかなってコメントが前々回ありましたね。よし、じゃあ、終わりましょうか。終わりましょうか。ちょっと明日の分もね取りだめするんで、明日はちょっとコメントを読まないという形になってしまいます。はい、ごめんなさいね。はい、ということで、今回はここで終わろうかな。明日はどこでしょう。明日はソフトバンクですね。ソフトバンクの CM 良かったね。スマスマ最終回の時のあれは良かった。よし、じゃあ、明日頑張っていきましょう。そんじゃ終わります。バイバイ。